こんにちは、シュウです。私は今怒ってるよ。なんで怒ってるかっていうと、 YouTube って概要欄見れるじゃないですか。で、概要欄になんかやったゲームの種類みたいの書いてるんだよね。で、それがなんとね、昨日私逃走中の動画上げて、ここ最近の動画、逃走中、スマブラ、Wii Party U、マリオメーカー、全部その概要欄がね、モンストになってんだよね。え、どんだけ運営さんモンスト好きなのっていう話なんだけど。わ、すごい、ここ氷の上はペンギン歩いてる。あ、やべ、こう地面からでもいけるって、そういうやつですね。どんだけモンスト好きなの、運営さん。え、これどこで判断してんだろう。これもモンストの弾だと思ってる、 YouTube のアナリティクスというか。アホやで、Google さん。アホやで。それとも、動きじゃなくて音声で反映されてるのかな。ストライクショット、ストライクショット、ストライクショット、ストライクショット。だから今日のね、ゲームの概要欄どうなるか楽しみだね。ちなみにあれなんだよね、その動画投稿するときに、なんか、ゲーム、何のゲームやってるか記入するとこあるんだよね、一応。だからマリオカートの動画上げると、ちゃんとマリオカートって書くとこあるんだけど、まあ、私ね、それ、いつも空白なんだよね。空白だとどうなるかっていうと、こうやって AI がね、自動的に判断してくれてるんだけど、その AI がこうなるみたいなね。え、ジャッシュあれじゃないみたいな。え、ゲーム名入れれば済む話じゃないのって言われると思うんだけど、まあそうなんですよね。それ言われちゃうと私も何も言えないんだけど、まあ一個の大きな理由としてはめんどくさいんだよね。めんどくさいから、特にゲーム欄いつも入れないでね、この何年間やってきたから、まあ入れないんだけど、わあ、この動画、おい、1位じゃん、あっち！この高レート帯の中、超終わったらみんなレート見せるわ。いや、だからね、モンストになっちゃうのかな。パズドラにはなんないんだよね。やっぱこの、うわ、やばい、衝撃がちょうど取れたし。あ、みんな知ってる？なんかね、来い！うわ、なんか YouTube のね、切り抜き動画ってあるじゃないですか。あれの、なんか収益化はワンチャン禁止になるみたいな。あれ一応ね、収益ももらってたみたいで、なんか生放送してる人によく多いイメージだね。誰かの切り抜きチャンネルみたいな。ただ別に切り抜き自体が禁止になるとかそういうわけじゃなくて、その収益側ね、ちょっとここ、ややこしいんだけど、と思って。いや、だからね、今までこうやって、多分それで生計立てた人もいたんじゃない？誰かの切り抜きチャンネルで生きてくみたいな。ただそれがなくなるとね、もう愛だけでやってる人もいると思うんだけど、そのね、この人が好きだから切り抜いてるみたいな。ただ、まあ減っちゃうのかなと思って。なくなる可能性があるね。まだ収益はなくなってるわけじゃないのかな。だから今、どうなるかどうなんないかの、こういう瀬戸際らしいんだよね。なんかみんな同じぐらいのレートだね。いやー、YouTube ね、切り抜き収益化禁止なるかもね、ならないかもってどうなるんだろうね。ただね、結構やってる方も見る側も結構メリットあると思ってて、例えばね、その、ライブやってる人とかすると、やっぱいいとこをこう切り抜いてくれるわけじゃん。だからありがたいと思うんだよね。で、見る側も結構ライブって長いわけじゃん、時間。だからそれをね、短い時間でパッと面白いとこだけなんか切り抜いてくれると、見る側もやる側もね、結構メリットになる気がするけど、まあ、YouTube のね、規約的に、まあ、そういうのはね、ちょっと収益化もしかしたらね、ダメになるかもよっていう話なんだよね。と思って、やっぱ YouTube もだんだん変わってきてんなと思って。あと YouTube ね、全体の再生数が下がってるっていうのも最近の話題の一つですよね。まあ、それはちょっとそうなんだけどね、ちょっとやっぱり下がりつつあるんだけど、結構これ何個か理由が結構言ってる人いて、一個はやっぱ見るものが増えたとかね、 TikTok とか、あと YouTube ショートとかね、同じ YouTuber 見てるけど、結構ショートでパッパッパって何個も見れるじゃん。何個も見れて、そっちで見ちゃうみたいな感じの意見もあるし、もう一個あるのが、例えば YouTube10 年続けてた人がいるじゃないですか。そうすると、例えばその、1年目とかは高校生、大学生に見てたけど、10年経つとやっぱり社会人とかになるじゃん。だから、初めの頃はもう、なんていうの、学生だから見れたけど、社会人になったら時間がなくて見れないみたいな、そう、時間がない問題とかで見れないっていう、そういう意見もあるんだけど、まあでもね、それでも、人は伸びてる人いるんだよね。この今の、この環境で、すごい再生数伸びてる人って割と、私思うに、本物というかね、ガチでこう、実力がすごいんだなっていうのを感じるけどね、この今の、すごい YouTube 業界でっていうのは、私すごい感じますね。で、全然話変わるんだけど、私ね、最近 YouTube 見るときに、なんとね、倍速機能を使ってみるようになったということですよね。YouTube ってね、なんか右上に、なんか、なんだっけ、なんかマークがあって、それを押すとね、YouTube の再生速度いじれて、1.25 倍、1.5 倍、1.75 倍、2倍かな。だから最大でね、2倍速くなるんだけど、いや、私はね、結構、2倍までいくと、ちょっと何言ってるか聞き取れないから、1.75 倍ぐらいにやると、結構聞き取りやすいんだよね。だからそれで聞いちゃうみたいな。それこそね、まあ時間ないじゃないけど、結構30分の動画、なんか YouTube 長尺動画多いじゃん。だ30分の動画見ようと思うと、まあ当たり前だけど30分なくなるわけじゃん。だけど、なんかその倍速機能にすると、なんか30分の動画でも20分ぐらいですんのか。20分でなおかつ30分の内容が得られるみたいな感じで、なんか私ね、最近ちょっとそういう倍速機能に手を出しちゃったな、みたいな。
はい、という感じです。うわ、見て右上、翔平99983、あと16でカンストか。いや、ごめんな翔平、カンストを阻止するが、私さあいきます。お、虹色向きのピューリネ、まあ、最近のね YouTube の話したんだけど、まあ、ゲーム業界の話、まあ、すごい大きく出たんだけど、ゲーム業界の話するとやっぱりね開発の長期化がすごいあるらしいね。いやでもそうだよね。例えばあのゼルダの伝説ブレスオブザワイルドとかすごいじゃん。広いマップにやり込み要素もすごくてね。だから例えばゼルダがね、まあ、何年ペースで出てたか知らないけど4年ペースで出てたとしたら、まあ、今まで4年ペースで出てたら、まあ、5年5年5年とか6年ペースとかね、まあ、どんどん期間は空くんじゃないかなと思う。やっぱ早く出してほしい気持ちあるよね。いや私もそう思う。もう速攻出してほしいなと思うけど、でも一番何か物足りなさを感じるのは我々ユーザーなのかなと思って。例えばそのゼルダの新作出しましたってなったとしたら、あれみたいな、ブレスオブザワイルドよりマップも小さいしやり込む要素もないみたいなね。だからね、結構早めに出しちゃうと物足りなさを感じちゃうのかなと思うから、まあ長期化はしょうがないのかなって感じするよね。ていうか翔平早すぎない？あとねポケモンとかもどれぐらいのペースで出たんだろうね。ポケモンってあれだよね、スカーレットバイオレットからでしたっけ、オープンワールドになった気がして。ただあれもね今後出るってなったらもうちょいね、なんか格付きとかすごかったんじゃなかったっけ確か、スカーレットオブバイオレットとかね。だからおっと熱い、ここで1位コーラーガチで熱すぎる。それも長期化するんじゃないかな。スマブラとかもね全キャラで87体ぐらい確かいるんだっけ。だからね87体、あれをね、うわ熱い、よしここでキノコ熱すぎる。みなさん、翔平勝たせるために今10位走ってんだけど、オッケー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 、さあお前が10位でも翔平は1位ですよっていうコメントあるかもしれないけど、これ翔平99999いくんじゃない、どうなる、これ9999いきましたってタイトルにしたいな。別にシュートは言ってない。あー翔平カウストしたおめでとう翔平。こういう時って翔平どうするんだろうね、もう一戦やるのかな。私が翔平ならもうこのアカウント使わないで大事にしたいよね、ずっと取っときたい。で何かもう本当に撮影とかしたいもんね。え、これ翔平抜けるかだけ見て終わろうか。え、さらに高みとかあんのかな。これ1万って確かないよね。みんななんと見てください、翔平抜けないね。翔平ってこれあれなのかな、2位でも1下がんのかな。私レベルだともうその2位だとレート上がるんだよね、当たり前だけど。ただあそこまでレート高いと1位じゃなかったら、頼む、みんなで翔平の1位阻止しようぜ、え協力しよう、ごめんな翔平、わずか5分だけのカンストで終わっちまうかもしれないけど、今日翔平倒して終わるわ。みんな、じゃあ翔平の2位の姿見てえな、初心者です。だっていいぞ、初心者でもな、束になれば翔平に勝てる。翔平どうする、くそ、あいつ2分のアイテムも全部処理してる。いいぞ、さあ翔平ビビってるね、後ろにシューがいてビビってるね。いいぞいいぞいいぞ、来た来た来た、翔平翔平持ってるのはバナナだから私を防ぐことはできないんだよね。頼む、うわコインか、11111、初心者、よくやった、翔平が1位だけじゃない、い全然いい、これ私身を挺して初心者守るわ、初心者守ります。いいぞいいいい、私は2位でいい、ごめんな翔平、本当はなんで投げた、初心者赤コーラ、初心者だからかね、なんで投げてんの赤コーラ、マジもったいなくない、お前はもう1位の座譲れ、私に、翔平だ、ただ青コーラ来てますよ翔平、よし来た来た、みんな見た今のテクニック、よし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 、これあれだけ見たいからね、レート2位で下がるのかだけどうか、いいいいいい、わーし、いくら翔平といえどあの青コーラは致命的だったんだね。さすがに4校のシャンクスでもあの金塊の主に食われたらさすがにダメージでかすぎるみたいな、さすがの翔平も来てない、来てない、いいぞマジである、しかも別に私は1位じゃなくてもよかったんだよね、翔平が、ただ私1位でごめんな、私が1位でごめん、来たマジで来た、嬉しすぎるんだけど、うわーごめんな翔平、5分転下で、うわー、でも翔平2位に来てるわ、一番いい展開、2位で翔平がどうなるかみたい。あれ翔平青コーラ食らった、え、かわいそう翔平ガチで、いや生きてるわ翔平、翔平2位だわ、みんな2位で、あそうだよね、2位でレート下がったらさすがにね
切れるよね。あ、2位ならまず下がんないんだ。面白。